いいかエメト。いざって時だ。いざって時？俺の最大級の覇気を結んでお前の体内に閉じ込めた。わあ。お前は俺が死んだ後もずっと生きていく。もう俺が助けてやれない日が来る。やだな。お前の命が危ない時、守りたい誰かの命が危ない時、それがいざって時だ。結び目をほどけ。